皆さんこんにちは、こんばんは。ブラウンです。今回も BS バレットの定例会、ブラウンスイッチで放送しております。そして前回仲間になったバラクーダ、仲間になったそしてケルベロスが、通常通りに、我々と一緒に戦ってくれるというわけです。今回もね、このゲームフィールドユニオンさんを使っております。 U-BOX さんをお借りしてます。いいことですよね。本当に室内のね、もうバリケードから何からもう全部すごい計算されてますよ。いやらしい。だからね、バシバシ今回もね、いろいろこうね、かなりいい感じでね、お互いキルし合ってるっていうところがね。そうですね。今日まんべんなくって感じ。で、なんといろいろな戦いの中に生まれたドラマ、そういったものが今回またどうお互いの関係性を反映していくんでしょう。期待したいところですね。はい。ということで皆さん、今日もしっかりとこう。お前は。じゃないよ。援護いる。今ヒットった
いえ。